よしく危ない。いけるかね。つぼっくり取ってください。はいよ。お、火が上がってきた。けどいいけど。強火やな。強火になった。どうしたら何するの？あち新しいスマホもええようにな。よし。そうだ。お、うまそう。なんで写真撮るん？ YouTuber になったよ。なんて？なんて？ビデオ。ビデオ。あ、ほんまやついとる。